はい、皆さんこんにちは、トリーです。今日はですね、ちょっとウフドでのね、おすすめレストラン、この紹介をしたいと思います。もうご承知の通り、ウブドには大変たくさんなレストランがあります。地元インドネシア料理をはじめ、イタリアンとか、あるいは日本食とかね、いろんなものが食べられるんですけど、ウブドに初めて来た方、どこに行っていいかよくわからないということがございますので、今回は特にウブドの初心者の方が行くべきレストラン、これを10箇所紹介したいと思います。では最後までゆっくりとご覧になってください。はい、まず1箇所目、カフェワヤン&ベーカリー。もうね、かなり皆さんにはおなじみのお店かと思います。はい、こちらのお店のある場所がですね、モンキーフォレスト通りのほぼ真ん中ぐらい、王宮までもね、歩いて10分もかからないところにあります。でこちらのカフェワヤン、もうかなりの老舗です。まだウブドにレストランってもんがなかった頃から営業しているところです。でね、こちらお店の中なんですけど、奥にはお庭もあってね、非常にのんびりできるレストランでございます。でこちらのメニューはね、主にインドネシア料理、はい、ナシチャンプル、それからおなじみのミーゴレン、ナシゴレンがいただけます。ですので、ね、インドネシア料理初めてって方、こちらいいかと思います。そしてですね、こちらが有名なケーキでございます。かなり甘いケーキですのでね、ぜひデザートに、ご賞味いただいたらいいんじゃないかなと思います。はい、ということでまずはカフェワヤンでございました。はい、そして2軒目は、これももうおなじみ、ワルンビアビアでございます。はい、もうね、日本人の方にはかなりおなじみのお店だと思います。で場所なんですけど、ゴータマ通りという通りの真ん中ぐらいにあります。はい、こちらのお店ね、こうやって、表向きにですね、カウンターが並んでおり、奥にもテーブル席とかね、その奥には小さなお庭がある、なかなかのんびりとしたお店になります。でこちらの料理なんですけど、バリ島料理です。もうバリ島名物の料理、それを、観光客にも食べやすい味にアレンジしている、大変人気のワルンでございます。はい、そして3軒目ですけど、ワルンサイアム。はい、こちらもですね、旅行者いつもいっぱいのお店でございます。場所がですね、先ほどのビアビアと同じゴータマ通り、にございます。でこちら何のお店かと言いますと、タイ料理のお店です。バリに来てタイ料理ですかってよく言われるんですけど、これがまた結構美味しいんですよ。はい、お店はね、そんなに広くなくて、道路沿いにカウンターがあるといった感じなんですけど、こんな感じでよくね、観光客の方もたくさん来られています。でね、実はここのオーナー、タイ人の方なんですね。そういうことで、本場タイからスパイスとか、材料を取り寄せて、非常にリーズム、お安いお値段で、タイ料理が楽しめるというお店でございます。はい、そして4軒目がメルティングウォックワルンという、ちょっと珍しいラオス料理のお店でございます。はい、場所がですね、先ほどのビアビアのすぐ近く、ゴータマ通りにございます。はい、ラオス料理ってね、あんまり聞かないんですけど、カレーが非常に有名です。でしかもご飯を使ったプレートもありますしね、あと麺を使ったプレートもございます。このお店、こうやってね、12階のお店なんでね、ちょっと通りを上から眺めるような感じになってます。でオーナーがですね、ラオス人の旦那さんとフランス人の奥さん、このご夫婦でやっておりまして、そういうことでね、デザートはフレンチのデザートが非常に多くなっております。大変人気なお店でございます。はい、そして5軒目がラーメンダイニングカズミ。はい、こちら日本のラーメン屋さんでございます。オーナーはね、日本人の方です。で場所なんですけど、先ほどのゴータマ通りをずっと南に下ったゴータマスラタンというエリアになります。バリまで来てラーメンですかとよく聞かれるんですけど、インドネシア料理、バリ料理をね、ずっと食べてると、やっぱり最後にはちょっとラーメン食べたいなって 方も多いと思います。こちら、ラーメン以外にも餃子とか焼き鳥とか、こういう一品料理も非常に
充実しているお店でございます。ちなみにこのお店最近電波サールにも支店を出したという非常にお客さんが多い人気のラーメン屋さんでございます。はい、そして6軒目がワルンチッタオベスト。はい、こちらはですねイタリアンのお店ですけど特にピザとパスタが美味しいということで非常に有名です。場所がですね、デビシタ通りというところの中ほどにございます。はい、そんなに大きくないお店です。小さなねお店なんですけど実はここもねオーナー日本人で日本人の感覚で作ったピザパスタですのでね非常に日本人の口に合います。でお値段もそんなに高くないのでね非常におすすめかと思います。でお店このようにですねオープンのお店で道路沿いに、テーブルもございますので道路眺めながらのんびりとイタリアンをいただくというのもいいんじゃないかなと思います。はい、そして7軒目はサパというお店になります。こちらですねつい最近できたばかりのベトナム料理のお店でございます。はい、こちらの場所ですけど文後世間通り、はい、これの、中ほどにございます。それでですねこちらのお店バリ島内になんと9カ所ある、ベトナム料理の支店の一つとなっております。はい、こちらに9カ所の住所等が載っております。はい、そしてですねお料理の方なんですけどもベトナム料理といったらフォー、それから生春巻き、そしてバインミーがあるのがねちょっと嬉しいところでございます。でお店自体はですね門を入ってすぐのところにテーブル席、それから奥にですね2階建ての室内席がございます。はい、座席数も非常に多いレストランですのでたまには大勢の方とベトナム料理もいいんじゃないかなと思います。そして8軒目はマンマミーヤ。はい、もうこちらはですねイタリア人オーナーのイタリアンのお店です。特にピザとパスタが有名です。場所がですねプングセカンの通りの中ほどにございます。はい、このねマンマミーヤ先ほども言いましたようにオーナーイタリア人の方でその方がお母さんの味を再現するということで作った、レストランということです。はい、もうね、かなり、歴史もあるレストランで、たくさんの観光客の方が来られております。メニューはね先ほど言いましたように、ピザそれとパスタがメインになりますけどそれ以外にも、イタリアのちょっとした料理も楽しめるという、ところでございます。はい、そして9軒目はタコカサ。はい、こちらねメキシコ料理のお店です。オーナーはねバリの方なんですけど、はい、どっかで修行されたそうです。場所がですね先ほど紹介したマンマミーヤの向かいになります。でこちらもですね以前はもっと小さなお店でしたけど、昨年ですね、こうやって2階建てのお店に建て替えました。でメニューの方は先ほど言いましたようにメキシカンです。タコスとかねそういうメキシコ料理が楽しめるお店でございます。それでこのお店実はですねウプドが本店です。ただ最近ですねスミニャンクとかね、クロボカンの方に支店を出したということでバリ島内でもかなり、メキシコ料理有名なお店でございます。はい、そして最後10軒目はシードイータリー、はい、というお店でございましてねこちら何のお店かと言いますとタイ料理をメインとしたアジア無国籍料理のお店でございます。で場所なんですけど、文後世間のかなり南の方アルマ美術館の西ウエストゲートこの敷地内にございます。実はね先ほど紹介しましたワルンサイアムとオーナーは一緒でこちらの方がねもうちょっと高級店って感じになっております。でね、画像を見てわかる通り毎日大変たくさんのお客さんが押し寄せて、お昼時夕方にももう行列という、人気のお店でございます。ぜひねタイ料理アジア料理いただきたかったらこちらのお店おいでください。
はい、ということでね、今回は、ウブド初心者の方が行くべきレストランベスト10を紹介させていただきましたけど、いかがだったでしょうか。まずはこういうお店ね、行ってみて、ウブドの料理に慣れていただいたらなと思います。はい、ということで今回の動画は以上です。この動画が面白かった、楽しかったということでしたら、グッドボタン、高評価、それとチャンネル登録をお願いします。旧 Twitter の X、 それから Facebook など SNS でも最新情報をアップしておりますので、こちらのフォローもお待ちしております。では次の動画でお会いいたしましょう。さよなら。